皆様こんにちは。本日はお忙しい中、エコ信頼サービス株式会社プレゼンツ K1 ワールドグランプリ2021ジャパン公開記者会見にお集まりいただき誠にありがとうございます。本日の司会進行を務めます K1 実況アナウンサー新谷健太郎です。よろしくお願いいたします。本日の会見では7月17日土曜日、福岡国際センターで開催されるエコ信頼サービス株式会社プレゼンツ K1 ワールドグランプリ2021ジャパン第1弾対戦カードの発表をさせていただきます。本日の会見の模様はテレビ&ビデオエンターテインメントアベマで生中継されています。視聴者の皆様もどうぞよろしくお願いいたします。さあ今日は盛りだくさんの内容となりますが、皆様どうぞ最後までお付き合いいただきますようよろしくお願い申し上げます。はじめに主催者を代表して K1 プロデューサー中村拓海よりご挨拶申し上げます。本日は7月17日土曜日、福岡国際センターにて開催いたしますエコ信頼サービス株式会社プレゼンツ K1 ワールドグランプリ2021ジャパンの第1弾対戦カード発表記者会見、本日もアメバさんにて会見の模様を生配信させていただいております。この後の対戦カード発表、皆さんぜひ楽しみにしていてください。今回ですね、我々 K1 ジャパングループとして2年連続2度目となる九州福岡での大会が決定しました。5月30日にですね、我々横浜武道館にて K1 の大会予定してるんですけども、その次の大会になるこの7月の福岡大会、すごくですね、またあの K1 の魅力を皆さんにお届けできる対戦カードが揃っております。この後ですね、第1弾カード発表会見として皆さんに発表していきますので、ぜひよろしくお願いします。で、今回ですね、まず福岡大会の発表に先立ちまして、一つ皆さんに新たな発表事がございます。今年も開催するですね、 K1 甲子園2021、そして K1 カレッジ2021なんですけども、今年もですね、応援サポーターの方にですね就任いただいて、一緒にこの K1 甲子園 K1 カレッジを盛り上げていただくこととなりました。本日はこの今年のですね K1 甲子園カレッジの応援サポーターを皆様の前で発表させていただきたいと思っております。さあそれでは K1 甲子園 2021&K1 カレッジ2021応援サポーターに就任しました、バラエティ番組幸せボンビーガールやアベマの超人気恋愛リアリティショー恋と狼には騙されないに出演し、同年代を中心に大きな注目を集めています、川口葵さんの登場です。センターのムービーカメラに視線をお願いします。ありがとうございます。川口さんご着席ください。それでは中村プロデューサーよりご挨拶申し上げます。我々ですね、高校生と大学生の日本一を決めるトーナメント K1 甲子園 K1 カレッジをですね、毎年開催してるんですけども、2019年からですね、応援サポーターという形で毎年1名応援サポーターに就任いただいて、普段の大会とは違う形でこのアマチュアの大会 K1 甲子園 K1 カレッジを盛り上げてきました。そして今年はですね、今登場いただいた川口さんに応援サポーターとして就任いただくこととなりました。ですね、今回川口さんにこの応援サポーターをお願いした理由としてはですね、川口さんもともと K1 がすごく好きで、3月のケイズフェスタ4もですね、デイ1、デイ2どちらも会場で観戦いただいてと、我々この K1 ジャパングループの対
大会を非常にこう楽しんでいただいて、見てもらっているということで、今回応援サポーターをお願いしたところ、快く、了承していただきました。川口さんとですね、同じ若い選手たちがこの甲子園カレッジでは、試合をして、これからの K1 を担っていく、スター選手たちがまた生まれてくると思います。我々もですね、選手そしてこの川口さんと一緒に K1 甲子園 K1 カレッジを盛り上げていきたいと思っておりますので、皆さんぜひ、よろしくお願いいたします。ありがとうございます。それでは川口葵さん、ご挨拶をお願いします。はじめまして。この度 K1 甲子園 2021K1 カレッジ2021の応援サポーターに就任させていただくことになりました川口葵です。3月のケーズフェスタを見させていただいて、そこでチャンピオンになられた椿原選手がもともと K1 甲子園出身ということを聞いて、この大会で椿原選手のようなチャンピオンの選手が生まれることを楽しみにしています。精一杯応援頑張るのでよろしくお願いいたします。ありがとうございました。続いて質疑応答に移らせていただきます。ご質問がございます方、恐れ入りますが挙手の上、媒体名とお名前を申し上げてご質問ください。またご質問は媒体の方のみとさせていただきます。ご質問のある方どうぞ。すいません、オフィシャルの小松と申します。今回この応援サポーターの就任の話を聞いたときはどのようなこう心境だったんでしょうか。もともと私自身 K1 が好きで、よく見させていただいてたんですが、なのでこの話を聞いたときはすごく嬉しく思いました。3月のケーズフェスタもこう完成されてたということなんですけども、どんなこう感想をお持ちでしょうか。どの試合もすごく命がけで戦っている選手さんを見てすごく私自身刺激をもらったし、なんだろう、ステージは違うけど自分も重ねて頑張りたいなと思いました。応援サポーターとしてどのようにこう大会を盛り上げていきたいとお考えでしょうか。西日本予選、東日本予選、決勝大会と観戦させていただくのですが、会場の盛り上がりや熱気を精一杯お伝えできるように頑張りたいなと思います。よろしいでしょうか。他にご質問のある方、それでは以上とさせていただきます。川口さん、ありがとうございました。続いて、中村さん。はい、すみません、改めて、我々主催者からのご案内なんですけども、今回、川口さんが就任いただいたこの K1 甲子園、K1 カレッジですが、まず K1 甲子園、今年もですね、西日本予選と東日本予選を行って、8月に決勝大会を開催いたします。西日本予選の締め切りが今月の20日、20日となっております。また、東日本予選が6月10日の締め切りとなっております。それぞれですね、ちょっと日も近づいてきておりますので、出場参加をですね検討されている方はぜひお早めに参加の申し込みを済ませていただけたらなと思っております。中村さん、ありがとうございます。それではフォトセッションに移ります。お二方、ステージ前にどうぞ。